皆さんこんにちは、Kパパと申します。今日は横川駅に来ています。今日の日付は1996年5月17日です。今日はここ横川駅から下りの普通列車 329M に乗って横川駅から軽井沢駅までを乗り通そうと思います。その際、窓が開く115系のメリットを生かしまして、左側の窓を開けて左側前方の車窓風景を連続して撮影しようと思います。窓が開閉できる115系ならではの風を感じるような車窓風景の映像を、ここ横川駅から軽井沢駅までの通称横軽の区間、薄い峠の様子を合わせてお楽しみください。早速下りの普通列車 329M が後ろに連結された EF63 10連に押し出される形で出発する時刻です。